んにちは。住まいで暮らしを楽しむチャンネルナビゲーターの倉田亜美です。本日は日本パワーストーン協会ストーンコンダクターの中村敦子さんのご紹介です。今回はパワーストーンを使ったブレスレット作りです。それでは作品作りご覧ください。
かがでしたか？パワーストーンは純粋な鉱物で、石によって持ってるパワーが違います。今回レッスンに参加された方々は、自分の今の願いを踏まえて石を選び、ご自分に合った作品を作られていました。中村さんのレッスンにご興味のある方は Facebook を確認するか、こちら銀座ショールームまでお問い合わせください。ここ土屋グループ銀座ショールームは、さまざまなイベントやレッスンを開催しておりますので、銀座ショールームで検索してみてくださいね。よろしければチャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。そして倉田亜美でございますでは、私のプライベート動画を配信しておりますので、概要欄からチェックしてご覧いただければと思います。それでは本日は以上です。チャンネルナビゲーターは倉田亜美でした。